春風ツアーです。今回はクラクフ近郊にありますアウシュビッツ強制収容所アウシュビッツ博物館その5をお送りいたします。ポーランドはこの赤い六角形で囲んだヨーロッパのほぼ中央やや東寄りです。そしてアウシュビッツがあるクラクフ近郊、そのクラクフという町はポーランドの中では南側に位置しています。中央東側にあるのは首都ワルシャワです。アウシュビッツはクラクフから車で西へ向かって約1時間半から2時間ぐらいのところにあります。こちらではさまざまな遺品が展示されています。これはちょっとご覧になりにくいかもしれませんが靴です。ここに残っているものはすべて状態の悪いもの、使えないものばかりです。では新しいものや状態の良いものはどうなったのでしょうか。それはすべてドイツに持ち帰られ、そしてドイツの中の貧しい方々にヒトラーからのプレゼントだと言って配られたり、もしくはリサイクルされたそうです。こちらは収容所内でのお食事を再現したものです。右側にあるのはパンですね。非常に硬いパンです。そしてスープが2種類、手前の方にいろんな具が入っているのですが、量を増やすために木切れや紙くず、ゴミなどが入れられていたそうです。こちらは残っている写真です。アウシュビッツでは開設当初収容された方の写真を撮っていました。ところがあまりにも数が多くなり手間になったので、途中から腕に番号の入れ墨をするように変わりました。こちらではまだ写真が残っている人たちの展示です。こちらは展示の中の一つのオブジェなのですが、収容されている方々を彫刻にしたものです。非常に痩せ衰え、生気がなく、皆さん下を向いています。そのように劣悪な環境だったことが見て取れます。今回はクラクフ近郊にありますアウシュビッツ強制収容所アウシュビッツ博物館その5をご紹介いたしました。